今回のコンタクトは映画破片のきらめき心の杖として鏡としての監督高橋真嗣さんにお話を伺います。高橋さんよろしくお願いします。早速なんですが、この映画の舞台はとある精神科病院の、にある造形教室というか、アトリエを舞台にして、そこに通う人々に焦点を当てて映画を作られたということなんですが、そもそもこのアトリエを知ったきっかけというのはどのようなものなんですか？これ本当に偶然なんですけど、うちの近所に、この精神科の人たちの施設が、東京都の施設がありまして、そこで毎年そういうところであると思うんですけども、お祭りがバザーみたいなものがあって、それが朝朝刊開いたらその案内がチラシがあって、でそれを見てですね、たまたま仕事休みだったんで子供連れて見に行ったんですね。そしたらそこで影絵を上映しているコーナーがあって、でその影絵を見てたら、その影絵の作品がものすごく素晴らしいんで、その影絵の作者は誰なんですかってその上映している人に聞いたんですね。でその聞いた相手がたまたま阿彦さんだったということで、阿彦さんというのはそのアトリエを主催している人ですね、今回の映画の、はい、でいろいろ話したら、実は私はこの精神科の病院でこういう活動してますけど、もし興味があったら遊びに来ませんかって言われましたね。それで何日かして遊びに行って、で初めてそこでそういう場所を見たということですね。初めて訪れたのはもう何年も前のことだと。もう13、4年前になりますね。初めて行った時の印象とかって今も覚えていらっしゃいますか？精神科の病院っていう一つのイメージがみんなある程度あると思うんだけども、行ってみると全く普段僕らが思ってるのと違ってですね、すごく穏やかな、病院もすごく開放的だって、その時は平川病院じゃなくて岡野病院って別のもうちょっと小さい病院だったんですけどね、塀もなければ鍵もかかってないすごく開放的なところで、で、いわゆる患者さんたちが自由にそこで出入りして絵描いたり、表で何かやってたりね、その雰囲気がものすごくいい雰囲気だったんですね。その様子は映画からもとても私も伝わってきたんですが、そのアトリエに最初行ったきっかけというのは高橋さんの個人的な興味というか、そのちょっと行ってみようかなっていうことがきっかけだったと思うんですが、そこからその映画を撮ろうと思ったその変化っていうのは何か心境が変わったりとかっていうのはあったんですか？映画を撮ろうっていうふうになったっていうのはなかなかどの時点でっていうのは難しいんですけど、17年前にそういう場所に行ってですね、そこがすごく普通想像しているところと全く違ってすごく雰囲気がいいところ、でそこに行くと自分自身も癒されるみたいな空気があってですね、でそこ一体なんで、普通もっと違うイメージがあると思うんだけども、なんでそういう感じがするのかなっていうのを行くたびに思うわけですよ。で、しばらく通っているうちに年に1回心の杖として鏡として展っていうのが、中央図書館でやるんですね。でそこの討論がすごく面白いんで、それをなんとか記録できないかと、でいきなりカメラ向けるわけにいかないですから、彼らの許可を得てですね、この記録を撮りたいと。でもちろんその記録を撮るってことは、その背景にある普段の日常のアトリエの記録も撮りたいってことも含めて許可をもらったんですね。で実際に彼らにカメラを向け始めたら、思った以上にですね、最初拒否するかなと大概の人は思ったんだけど、そうじゃなくて、むしろカメラの前で自分のことをね、延々と話すんですね。絵のことを通して自分、家族、兄弟、もちろん病気のことですね、そういったことをものすごく積極的にカメラに向かって話してくれる。これは
一人一人のそういった記録を取っていったら、ね、なんかすごいものが見えてくるんじゃないかと。でそれっていうのは僕が最初に感じたあのアトリエのすごく穏やかなこの平和的な、ね、雰囲気の元になる何かがそこから見えるんじゃないか、そういうところから撮り始めて、だそれは映画の集っていうあの目的じゃなくて、そういう自分の中の疑問を解消する、もちろん彼らの記録を撮るってことと同時に自分の中のそういった疑問をね、こうその映像の中から見つけ出せるんじゃない、答えを、そういうことで撮り始めたわけですね。でそれを撮り始めてずっと長くいくと当然映像がどんどん溜まってきますよね。でそれはそのままにしておくのはもったいないんじゃないか。で安倍子さん自身も、記録映画にでも してみたらどうですかとか、でそんな話があって、いろんな仲間に話したらそれは映画にした方がいいと、っていうことから始まったわけですね。本木さんの病は日常の行動に常に不安がつきまとい、無意味なことと分かっていても同じ行為を繰り返さずにはいられない脅迫性障害というものです。病んでいると言われているうちに、命の楔、命の礎として作品は共にある。かけがえのないもの、これからも明かしてはいけないもの、僕と共にここに存在していってくれるか。本木武史。私自身映画を拝見させていただいて、とても印象に残っているのが、脅迫性障害の本木さん の、がご自宅で、ずっと同じ動作を繰り返しているっていう場面をずっとカメラで追っているっていう場面と、あと対照的に一番最後に本木さんが大勢の方の前で、自分の詩を朗読するっていう、そのとても対照的だなというところが、私はとても印象に残っていたんですが、その監督自身現代の社会において、心に病を抱えている人たちに対して何か、どのようにお考えですか。そういうことをよく言われるんですけど、僕は逆だと思うんですね。なんで僕はアトリエにこう興味を持ったかっていうと、あそこにいる人たちの、今回まとめた映画の中で描いていることっていうのはね、すごく当たり前のことなんですよね。人が病気になったらお見舞いに行く、自分の気持ちを込めてプレゼント持っていくとかね、そういう当たり前のことが逆にね、今の社会の方が失ってるんじゃないかっていう、そういう気がすごくするんですね。だからいわゆる健常者って言われる人たちが彼らをどう見るかじゃなくて、彼らから何か発しているものを、僕らがどう受け止めるかっていうことの方がね、なんか大事なような気がするんですね。おお、すごい。よくやったね。ちょっと頑張ったけどね。色は明るいでしょ、だけど簡単に言ったら僕の気持ちは暗いんだよ。だからその入院の前後から目っぽい弱くなっちゃってね、だからもうこうみんなの輪の中とか入っていけない感じがあって、いやそんなことない、みんな心配してるよ。何か確かに私も映画を見ていて、その最初映画を見る前は精神科病院のアトリエっていう、その
そのイメージがやはり強すぎて、うん、あの構えてしまったところがあったんですが、うん、むしろその私たちの日常と何ら変わらないというか、うん、今監督がおっしゃったように、うん、失ったものがそこにはあるっていうのを印象に受けたの、うん、普通あの生活してる時にね、あの慣れちゃうわけですよ、世の中のいろんな仕組みに対して。でそれはあの日常の些細な行動の慣れっていうこともあるけども、もっと言うと例えば子供を産みますよね、うん、で産んだ瞬間は健康な子が生まれればいいって親みんなそう言いますよね。だから今度その子大きくなって幼稚園行くときに、あのいい学校に行くためにいい幼稚園に入れようっていうふうに思いますよね、うん、で学校進学してくると今度いい企業に、安定した企業にっていうふうに親が全て決めていっちゃう。それが日本の社会では一般的な親の常識として成り立ってるけども、じゃあ子供は別にそんなこと思ってないですよね。大工さんになりたい人もいるだろうし、漁師になりたい人もいるだろうしね。でそういう子供のことを本当に考えて親があの教育なり何なり考えていった場合に、今の塾の塾社会とかね、あの進学の問題だとかちょっとねずれてるんじゃないかと本当は思わなきゃいけないと思うんですよね。だけどみんながあの要するにいい学校行かなきゃいけない、いい企業に入んなきゃいけないとかっていうふうなものにとらわれちゃって、その方が逆におかしいんじゃないかっていう。で実際あの障害を持ってる人の中でもね、親のそういったプレッシャーでもって発症したっていう人もいくつかありますね、やっぱり。それから企業に入って、企業とか学校に行って、その中でのいろんなプレッシャーの中で発症する。だから社会のシステムの方がこう押さえつけてるっていうね、うん、で押さえつけられた時にあの頑丈な神経を持ってる人はそれを乗り越えていけるっていうんだけど、むしろ見方変えればね、心をこうなんかバリアで囲んで頑丈にしていくことによってしか生きていけないっていう、ね、純粋な人はそこでこう病んでいくっていうのかな、病が発症しちゃうっていう、うん、で純粋な人が生きにくいような仕組みがね、どっかにあるんじゃないかなって、うん、この映画なんですが、うん、12月13日からそうです、アップリンクと、あと、うん、ジャック&ベティ、ジャック&ベティで公開が始まるということですので、あと自主上映も募集していらっしゃる。そうです、自主上映をむしろね、いろんなところでやってもらいたいですね、全国でね、映画館のないところとかそういうところで、で少人数の人たちでも結構なんで、連絡もらえればDVD を送るという形で、はい、ぜひ皆さんに、あの多くの皆さんに見ていただきたいと思います、はい、本日は映画破片のきらめき、心の杖として鏡としての監督、高橋真嗣さんにお話を伺いました。ありがとうございました。